はい、どうもこんにちは。アストレのマサです。本日はドーピングの問題についてお話ししていきます。で、この動画の前提なんですけども、ドーピングは体に悪いものとしてお話ししていきます。ドーピングの種類によったらこれぐらいならいいだろうなんていう人もいるんですけど、そんな細かいことをね、一つ一つの薬品や、方法について言い出すともうキリがないので、基本的にドーピングはダメなものとしてお話ししていきます。この動画の前半はなぜドーピングはダメなのかについてお話ししていくので、別にドーピングいいんじゃねみたいに考えている人はぜひそこだけでも見ていってほしいですし、そのドーピング問題について僕はどう思っているのか、個人的な思いっていうのを後半伝えていきます、お話ししていきますので、興味がある人は全部見ていってください。ではまずドーピングがなぜダメなのかについて一言で話すと、まあいろいろあるんですよ。公正公平じゃないとか体に悪いからとかって言うんですけど、一番の理由は死のチキンレースになるからなんですよね。ドーピングを認めちゃうと、もしドーピングありの大会を開きましたってなっちゃうと、皆さん競技成績を向上させたいからドーピングをギリギリまで上げますよね。でもやりすぎると死んでしまう。だから競技成績を向上させつつ死なないような、ここのギリギリら辺を狙うっていうのが皆さんしてくるんですけど、でもそうするといずれ人が死んでしまいますよね。特に例えばなんか賞金なんか何億円とか何百万円もらえますとか、まあ、あとなんかオリンピックの金メダル級みたいなね、栄誉のある大会みたいになっちゃうと、だからすごい死のチキンレースになっちゃうわけですよ。でもそうするといずれ誰か死んじゃうので、そんな大会を誰か開くんかっていうと、ほとんどの方が開かないと思うんですよね。企業とかは本来、企業っていうのは何かスポーツ、大会を開くときにスポーツ大会を開いて、そこの企業名スポーツ大会に入れたりとか、例えば選手のインタビューをしているときに後ろの背景に企業のロゴとか名前を入れたりして、スポーツ選手の持つプラスのイメージと企業のイメージを合致させようっていう目的でお金を払っているんですけど、そんな死のチキンレース、人の死で遊ぶような競技大会を開かないと思うんですよね。そのスポーツドーピングありっていうのをしちゃうと、だから今もドーピングがありだろうとされてるような大会、ボディービルのある大会とか、まあ、そういう系の大会とかも一応、ボディじゃあステロイドか、ステロイド禁止とはされてる大会がほとんどなんですよ。一応ね、形上はステロイドとかドーピング禁止とはされてるんですよ。ただ検査してないっていうだけで、選手たちが勝手にやってるかどうかは知りませんっていうスタンスで。で、だから選手たちも、ステロイド使ってる人たちも、プロボディービルダーとかそういう人たちも、ステロイド使ってるって公表できないんですよ。そういった理由があってね。その企業イメージとか、そんなのもあるので。で、それに、まあこれが今までがドーピングができない理由とか、ドーピングが禁止になる理由ですね。で、それについて思うことなんですが、まず一つ目、ダサい。公正公平に何かを競う。これがスポーツだと思うんですよ。だからボディービルとかも公正公平にドーピングせずにみんなトレーニングだけ鍛えられたら、僕はそれはスポーツだと思うんですけど、今の現状ボディービルとかフィジークとかってもうステロイドユーザーだらけとされているので、もう僕はそんな競技をスポーツだとは思わないですし、アスリートだとも思わないです。何かスポーツでもサッカーでもラグビーでもバスケでも、チェスでも将棋でも何でも公正公平に競えばそれはスポーツ競技になると思うんですけど、で公平公正に競技を何かを競うことに、そこに僕は感動を覚えますし、僕自身はね、で多くの方がそうだと思うんですよ。でやっちゃダメで、ステロイドやっちゃダメだよねと思う理由2つ目、SNS で映えるんですよね。筋トレする、ステロイド使って、まあ、筋肉大きくなると。で、ステロイドユーザーとナチュラル、ステロイド使ってない人、ナチュラルって言うんですけど、ユーザーとナチュラルって、トレーニングの推奨される内容って違うんですよ。ステロイドユーザーっていうのは、筋トレして筋肉の合成時間が1週間ぐらい続くって言われてて、もちろんものによるんですよ。で、ナチュラルの方は、筋トレしても筋合成期間が2日ぐらいしか続かないって言われてるんで、そういった理由もあって推奨されるトレーニングっていうのは違うんですよ。まあ推奨する人によっても違いますけど、でトップボディービルダーとかっていうのはもちろんそのステロイド打ってる前提でトレーニングしてるわけですよ。そんな人たちが体がでかいから
SNS とかで俺はこういうトレーニングしてるぜ、ただ俺はステロイドユーザーだけどっていうのを隠して俺はこのステロトレーニングしてるぜって紹介してるんですよ。でナチュラルの例えば中学生とか高校生とかトレーニングに興味を持ち出した人たちがそれを見て、あの人たちのトレーニングすれば俺もこんな体にあんな体になれるんだと思ってやるんですよ。でもボディービルダーがやってる人たちの推奨されるトレーニングとナチュラルのトレーニングは違うし、でボディービルダーの人たちってステロイド打ってるからこそ耐えられる側面もあるんですよ。ステロイド打つと関節が強くなったり関節の、組織の損傷が回復が早くなったりとか、そういうところ筋肉が負荷をかけても回復できる量っていうのは当然上限が上がったりとかっていうのがあるんですよね。そんなことがあるのにステロイドユーザーだっていうのを言わずに、その前提めちゃくちゃ大事な前提条件を言わずに、俺は筋トレしてるぜ、頑張ればお前らもこんな風になれるぜみたいな言ってるのが僕はすっごい腹立つんですよね。僕病院で働いてた人間なんですけど、まあで今実際こうトレーニング教える仕事をしてるんですけど、それで無理して怪我してきた人なんてめっちゃ見てきましたし、でなんかあの人たちが言ってたから正しいんだろうみたいな、そのトップボディービルダーが言ってたから正しいトレーニングなんだっていう人もいるんですけど、そうじゃないですよ。ナチュラルな人とユーザーってやっぱ違いますし、そこまでの勉強をしないとなかなかその違いっていうのは分からないですし、だからそういった人を騙すような行為をしてるっていうのがすごい腹立つっていうのと、あとはね、3つ目が僕アスリート、まあスポーツ大好きなんですけど、アスリートをなめんなってマジで思うんですよね。ラグビー、僕めっちゃラグビー好きなんですけど、ラグビー2019年すごいいい成績残したんですけど、それはめちゃくちゃマジでめちゃくちゃ頑張ったからなんですよ。もう単純に言ったら本当にめちゃくちゃ頑張ったからなんですよ。で2015年、イギリスでラグビーワールドカップがあって、で2019年日本でラグビーワールドカップが決まってた、その段階で日本ってまだめちゃくちゃ弱かったんですよ。2015年ワールドカップやる前はね、めちゃくちゃ弱かったんですよ、マジで。ビールが弱くて、だからそんな弱い人でワールドカップしてもしゃあないやん、だから南アフリカでやろうぜっていう意見もあったんですよ。でもしっかり努力してその南アフリカに勝って、もうそんな意見がもう一切なくなって、2019年めちゃくちゃ成功したんですよね、ワールドカップ。でもし弱いままでそこでなんかステロイドとかそういう薬品に頼ってしまった結果、それで強くなってそれで不正がバレたなんてしたら、2019年ワールドカップ日本で開催されなかったでしょうし、そもそもワールドカップに日本が参加できなくなってしまったのかもしれないですし、だからそんな、何て言ったらいいですかね、みんなステロイドドーピングダメだよっていう前提のもとみんな動いてるわけですよ。でめちゃくちゃ頑張って2015年結果を出して、2019年も結果を出して、だからそのめちゃくちゃ頑張ってる人たちに対して、俺はステロイド使ってそれでもステロイド売ってるけどそれでもめっちゃ努力したからなんて目を見て言えんのかなって僕は思います。もし言えるとしたら顔の面熱すぎるやろって僕は思いますし、で大会に出た人はそれでいいんですよ。2015年ワールドカップめちゃくちゃ努力して大会に出れた人、それは報われたでしょう。でも大会に出れなかった人たちっているんですよ。めちゃくちゃ同じぐらい、その大会に出た人と同じぐらいの努力をしたにもかかわらず選ばれなかった人たちっているわけですよ。その人たちに、いや俺は努力してるからこんな結果を出したなって言うのかってマジで思うんですよ。だから本当アスリートをマジで舐めんなと思いますし、ドーピングで損、ドーピングをしたことによって一番損を被る、被害を被るのはちゃんと真面目にやってる人たちですよね。それこそ室伏広治選手とか、本来1位でみんなの前で拍手されるべきだったのが、後で繰り上げで1位になって、後でオリンピックの会場じゃなくて別の場所で金メダルをされる、もうそんなんはやめよだから個人の努力だとか個人の犠牲だとか言ってるやつは本当にね、ちゃんと本気でやってる人たちのことを考えてみよう僕は思います。だから、本気でスポーツしてる人、本気でアスリートになりたいと思う人っていうのはドーピングしてる人と関わらないべきだと思いますし、ドーピングをしないようにするのは絶対です。本当にやめましょう。皆さんもね、ドーピングせずに筋トレいっぱい頑張りましょう。でスポーツを楽しみましょう。じゃあね、バイバイ。